はい、皆様おはようございます。こんにちは、こんばんは。スタジオみかん所属の放牧系 VTuber 羊が今日は皆様とガーティックフォンで遊んでいきたいと思います。グッドモーニング、グッドアフタヌーン&グッドイブニングエブリワン。VTuber 羊アグラザビロンギングトゥスタジオみかん。I would like to play ガーティックフォン with everyone ということで、準備はできてはいるのですが、ちょっとまだね、人が集まっていないので、待ちます。ちょっと待ってね。とりあえず、よいしょ。今日から新しいスタンプ、になっておりますので、ぜひ皆さん、遊んでみてください。ちょっと待ってね。人が集まるまで、少しお待ちください。あれかな、もいさん。今パイナップルさんインしてるけど、あら、来れるかな。よいしょ。エドガガ、カウスさんウェルカムハロー。よいしょ。やってる？待って。江戸川さん、待ってるよ。いらっしゃい。よいしょ。じゃあ私もちょっと、ボイスチャンネルの方に入りましょうかね。パソコン再起動。はい。コンシェプメイトナナさんいらっしゃいませ。ウェルカムハロー。マンナちゃん、コンシェプメイ。12月、クリスマス。今日からクリスマス。なぜかオンにならない。あれなんでだろう。待ってるよ。青木さん、コンシップ、12月も羊さん大好きです。ありがとうございます。緑のメッセージ。ここで使う。そっか。クリスマスはお仕事って言ってたもんね。ありがとうございます。9ヶ月になってる。5分与えてできないならスマホで。オッケー。ちょっと待って。ちょっとウェイトね。パイナップルさんカオスさん。よいしょ。なぎさんいらっしゃいませ。パドル。あれ？また何か弾かれた気がする。クリスマスも正月も仕事だよ。休みは一体いつもらえるんですか？なんだっけ、仕事納めは一体いつになるんですか？年明けですか？いっぱい働いて羊さんに貢ぐのだ。ありがとうございます。無理しないでね。本当にね。あれ、何が弾かれたんだろう。また YouTube さん
コメントを弾いた、なんか。だから、そうだよ。ビキニは弾くんだって。ワンコメで確認した。今日は青木さんはお休みなのかしら。1年ぶりのパドル、おかえり、おかえり。パドルとさっきのクリスマスが今日から追加になりましたので、ぜひ皆さん使ってあげてください。NG ワードだったねか。そうだよ。NG ワードね。あと今日も社畜中。あ、そうなんだ。長くは入れないのに、あやややや。社畜中。じゃあ休憩中かな。無理しないでね、お仕事ね。しっかりお休みしてくださいね。インフルエンザがね、流行っているらしいので、本当に気をつけて。でもあれだよね、社畜の時ってさ、風邪ひいた方が休めるって喜んじゃうよね。ね。身に覚えがありますわ。江戸川町だよ。江戸川町だよ。他の方もね、過去に参加されたことのある方、もしくはメンバーシップご加入済みの方は参加条件を満たされておりますので、よければ、参加したいよっていう意思表明をよろしくお願いいたします。そしたら、ここだよって教えられるのね。何にしようかね。ピカチュウでしょ？次が変わったのでギフト投げたいけど、丸さんとかが切れたタイミングがいけない。どうかな、丸ちゃんいつ切れちゃうんだろう。いつ当たったっけ？あれ？あと何日っていうの確認できるんだっけ？ちょっと体調崩してからダメだよ。ほどほどに。辛い崩し方はダメだからね。喉痛いとかもダメだからね。たくさんお話ししましょう。みんな気づいた。毛玉がクリスマス仕様になったんだよ。ちょっと気が早いかもしれないけど、トナカイの角つけた羊なのに。私もつけたいんだけど、私がつけるためには毛玉をちょっと置いとかなきゃいけないから、ちょっとそれは寂しくなっちゃうから。はるちゃん。辛くない崩し方ってなんだ？喉が痛くなくて、だるくもなくて、風邪の諸症状が出ないような崩し方。クリスマス。たくさん。パドルもいるから、パドル。内疾風の代わりにパドルが登場しました。12月限定。江戸川さん来れるかな？走れソリよ、風のように月見原をパドル。ちょっとあれだな。毛玉のせいでコメントがちょっと見えないね。
角のせい。クリスマスパドルクリスマス。あ、カオスさんコメントサンキューベリーマッチ。パドルクリスマスパドルクリスマス。ガガガガ、ガガガガガ、ガガガガ。ガガガガ、ガガガガ、ガガガガ。なんか、ちょっと待ってね。ありがとう、ありがとう。こちらこそありがとう。書いてみてほしいお題とかあったら、お気軽に皆さん、コメントしてくださいね。よいしょ。ガガガガ、あ、入ってた。入ってた。待ってね、私もじゃあ入る。ガガガガ。あれ？私ここにいる？入ってる？入ってないね。どうやって入るんだっけ？あれ？パドル。エンガールって何？ハト？パドル。あれ？ビキに引っかからないね。なんでだろう。どうやって入るんだっけこれ。おにゃ、江戸川じゃん。なんだろう。なんて言ってるんだろう。私もうフィルター、翻訳できないからな。ここに入っちゃうと。どうやって入るんだっけこれ。どうやって入るんだっけボイスチャンネルって。最近やってなかったから覚えてない。ちょっと待って。動画が。あれ？多分みんなお話ししてくれたら、声聞こえる気がするんだけど、ちょっと待って、私の入り方がわからない。私が入らないと聞こえないのか？あれどうやって入ってたっけ本当に。あ、参加。自分でここに入ればいいのかな。入れた。Hello. あ、ミュートだ。It's Lee-san. はい、すいません。ハロー。サンキューベリーマッチ。ちょっとパソコン、三井さんが作った時にパソコンがその瞬間がフリーズしたのです。思ってたいくらなんでもどうしてこんなに悪いんですか？タイミングがいいのか悪いのか。あ、カオスさん。Hello, it's you. Hello. Oh, but got the phone. No, your name. Yeah, hold on. You are not in. You're not in Garlic phone yet. Gartic phone yet. そうですね。なぜからが、この問題が、昔からありませんでしたのに、なぜ今日だけしまった。なんでだろうね。まあ、もう直したはずですけどね。再起動したから、もう怒らないといいですが。大丈夫だよ、きっと。よし、じゃあやってみようか。何が書きたいでしょうか？何がいい？してる気がするんだけど。私ピカって言っちゃった。
そうね、ピカチュウだからね。ピカチュウこれは最初ピカチュウの呪いですね。ファーストピカチュウいつもね、いつもそうだから。じゃあ、クリスマスピカチュウとか。クリスマスピカチュウ。いいだろ。いいYes, yes, pineapple. We wanna draw Pikachu in the first, in the first, クリ忘れてしまった。クリスマスバージョン。Yes, the Christmas version of Pikachu. クリスマス。クリスマス。クリスマス。まあ、クリスマス。ピカチュウ。ピカチュウ、ピカチュウ。クリスマスピカチュウ。ピカチュウ、ピカチュウ is Japan anime. Yes, yes. Okay? Okay? OK。OK かな。いいよ。パイナップル。そう、ラギさんのね、パイナップルさんはパイナップルさん。バランさんですね。ジャックさん、ウェルカムハロー、ハワイユー、ハッピーディセンバー。よし。そういえば、今日はトークしましたですね、新しいスタンプ。下よ。下見て、コメント欄見て。パドルとクリスマス。ちょっと見ます。ちょっと。おめでとう。ありがとうございますね。1年ぶりです。去年ぶり。そうね。約束通りですね。約束通り。一つ消してパドルを入れました。偉いね。ありがとうございます。こちらこそ。いや、すごく好きですね、このパドル。ありがとう。グローバルチャンネル、そう。よし、じゃあ、やりますか。やりましょう。スタート。3。まだだ。よし。どれだっけ。これだよね。そういえば、まあ、時間がいいですね。最近が、友達と一緒にこのゲームをしてたんだけど、時間が操れるんですよ。そうなの？どこ？そうですよ。まあ、羊さんが作ったから、羊さんができるですよ。どれくらいでかかるのか。そうなの？どこで？ちなみに無限、モードがあります。無限モード。だから、そうです。だから作ってたやってみたんだけれど、あまりちょっときついですね。一つ一つで、13分かかってしまった映画。結構、だから、こだわりが出てしまうから。そう。だからあまりおすすめないね。じゃあ、だからどこから、そう。今まで通りでいいかな。どこから修正がそうです。そうですね。だから言いたかっただけです。ありがとう。新しい情報。そう。よし。じゃあやりましょう。クリスマスピカチュウね。そう。よし。タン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 。いやー、久しぶりに話してないですね、こうやって。ね、嬉しい。嬉しい。私はウイルスにやられたので。そう。コロナウイルス。コロナバイルス。いや、すみません。忘れてしまったいけない言葉ですね。そう、大丈夫だよ。ない。バイルス。
前よりはちゃんと発音できるようになったかな。ちょっとね、ちょっとね。全く練習してないんだけれど。シャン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 。ああ、そういえば、スンでもできますよ。スンスンスン。スンって何？スン、しかつ、大きい、近い、イメージを大きくなれる。そうなの？近いです。そうですよ。コントロールプルスです。なんかあるんだ。やってみて。コントロールプルス。コントロールコントロールキプルス。ーボード？そうそう、キーボード。コントロールとどれだ？コン、ええちょっと待って。いや、もしかして、ひらがなのキーボードですか？そうだよ。おお、なるほど。だって日本人だもの。まあね、仕方ないか。まあ、あった後で調べるわけですね。そうだね。後で調べてみる。そっか、なんかあるんだ。そういうことが。そうですね。あの人が、友達たちが、なんか前にやったからちょっと詳しいでしたね。マウスのホイールっていうんだっけ？できるのかな？できないですね。できないんだ。なんだ、残念。残念。時間がないので。時間。ハリアップ、ハリアップ。ピカチュウが非常に難しいですね。ピカチュウね。難しい。クリスマスだしね。クリスマスバージョンっていうのも難しいかな。どうしよう。ちょっと咲いたですね。US 配列。くそと。バケットが。バケット。どこか。そうだね。そういう。いや、できます。やばいです。にゃん。タイムアップ。やばいですね。できませんでした。咲いてしまったですね、僕の腕が。よし。クリスマス。どうしようかな。
難しいな。どうしようかな。そうですね。普通イラストソフトより難しいかもしれないですね。ガルティック。ガチク、時間が、制限が、時間がね、道具があまり便利ではないですね。まあ、面白いけどね。まあね、それもある。トトトントトトントトトントトン。あ、どうしようかな。どうしようかな。でかいとそうなんですよ。難しいね。書いたのです。やっぱりですね、ひつい様何か企んでいるですね。企んでないよ。企んではないけど、この後どうなるかが難しいですね。どうしようかな。どうしよう。次書く人困るかな。どうかな。まあ、ひつい様が、大将だからね、困らせてたとしても問題ないです。ひつい様の権利ですから。僕らたち下のひつい様のペットです。ペット。何があるかな。感じよし。どうしようかな。まだ時間あるね。そうですね。って思ったけどないかもしれない。そうですね。頑張れ、ひついさん。きっとひついさんができる。できないかもしれない。ちょっと待って。時間が。How do you join? How do you join? Welcome, hello, my name is 羊。ジョインはね、ちょっと待ってね。あちょっと待ってね。ジョイン、私ちょっと待って。ジョイン。これそうかな。これ合ってんのか。やさもめ
待って、私の時間がない。私の時間がなくなっちゃう。参加される方、過去に参加された方、もしくはメンバーシップご加入済みの方っていうのを英語で言いたいん探してた。Google 先生ですね。Google 先生ね。Google 先生。ちょっと今ガーティックフォン開いてるから。ガーティックフォンどっか行っちゃうから。これは多分江戸川さんだな。みんなクリスマスピカチュウよ。とりあえずこの色をつけとけばクリスマスカラーだから。どうにかなる。きっとどうにかなる。青、青、青。sorry, sorry. Do you like drawing? うん。あ、消されちゃった。にゃん。にゃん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 にゃ
にゃにゃにゃん。にゃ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 。にゃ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 。花なかったっけ？もう時間ない。時間ない。終わった。終わった。やります。ちゃんとやります。ちゃんとやります？何？ちょっと、ちょっと頭がフリーズしてしまったですね。夜だからね。そうそう。だから次ならきっとなんとかできるから。はい。ごめんね。大丈夫だよ。弾かれてしまう。YouTube さんにコメント弾かれちゃうんで、最近。よし。そうですね。じゃあ、見ていこう。クリスマスピカチュウ。私のピカチュウから。ほい。
可愛すぎる。やっぱり、ついさんが半端ないね。リアルツリーになっちゃう。パロル。何が書いてはいいのか、つかないで。思いつかないのでした。パロこの茶色なものが何？ル。ツリーでしょ？ツリー。パイナップルさんツリーだよね。私まあ、が、茶色がものが釣りだけじゃないでしょ。私がこれ、木を描いちゃったから。偉いですね。パイナップル。パイナップルさんナイス。江戸川が。パドルパドル。うまいね、うまい。本物の方だ。私じゃなくて。パドルパドル。あ、そうです。本物の本物方ですね。の方。アイルトライ&ジョイメンバーシップソンを作業ベリマチ。なんだっけ、誰だっけ、名前忘れちゃった。よし。保存 OK？ そうですよ。保存した。OK。じゃあ、ネクスト。パイナップルサンズピカチュウ。お、クリスマス。キリスト。あ、イエス、イエス、イエス。イルミネーション。悪魔に出るやつではないか。クランプスですね、これ。クランププレゼントちゃんとある。ナイいや、きっとあの映画みたいですね。セブン映画みたいですね。あのプレゼントが。ス。セイレン映画。いや、尻尾イルミネーション。ツリーになってる。ピカチュウズテイルが。そうそう。おしゃれだね。ハートありがとうございます。ハート返しさせていただきます。はい。よし。ネクスト、エドガガズピカチュウ。まるちゃん。時間切れでした。なんか持ってる。すごいですね。いや、ひついさんも半端ないですね。なぜこんなに可愛い描いてるのです。色つけてないけど。ナッシングカラーだけど。そうですね。時間切れでしたね。時間切れだった。なぜ、ピカチュウの顔が全然描けなくて、うん。特に目が難しすぎるだから、そのままにゴーグルに入れたんだけれど、うん。それでも時間切れでした。前書いてたのにピカチュウ。あんなに。そうサングラス。よろしい。サングラス。神谷のサングラスですね。チェリーブロッサムチェリー。チャーリーだね。チャーリー。雪だるま、スノーマン。本当は雪の色もうちょっと質感出したかったんだけど、ちょっといろいろあって。よし。ネクスト、カウスさんのピカチュウ。
あ、やっぱりみんな帽子書くんだね。帽子。最適です。ああ、そう、私時間なかったんだ。足。ほど。言うことがそれだけです。なるほど。なるほどですね。エレファント。おー、なるほど。おー、なるほど、なるほど。どうせなるほどは、なるほど。 Might work before Christmas. クリスマス。いやー、ナイスだよ。私のプレゼントがな、色がな、つけられればよかったんだけど。トカゲ。トカゲ。ビッグフット。ナイスドローイングだよ。キュッと。よし。ネクストターン、何書きたい？何書こう？久しぶりにアニメキャラが聞きたいですね。アニメキャラ。できればもうキャラ。そうですよ。なんか女の子キャラです。女の子キャラがある。そうそう。何がいるかな？どうでもいいですね。みんな知ってる。こなたなら誰でも知ってるですね。こなた？こなた、ラッキースターのこなた。こなたって誰だ？ラッキースター。ちょっと待って、ラッキースター。あ。見たことある。まあ、別に、それ、そうしなきゃならないわけではないんだけど、どんなキャラがいいんでしょう。ワンピースキャラ、いや、ワンピースには女の子がない。女の子じゃない、お姉さんだからね。そうそう。マキマ。呪術廻戦。マキマがいいですね。呪術廻戦でしょ？いや、シェインソーマンですね、マキマ。あ、じゃあ知らないやつだ。だからマキマがいいです。多分。ちょっと、ひついさんのマキマがちょっと見たいですね。どうかな。パイナップルさんがチョッパーって言ってるけど。チョッパーが女の子ではない。あれだ。チャットのところにマキマンを貼ればいいんだよ。そうですね。ちょっとやります。ちょっと待って。はいよー。何金パンダさん、こんにちは。いらっしゃいませ。今日はガーティックフォンで遊んでおります。もしよろしければ、いつでも参加可能ですので、今、ちょっとね、キャラクター考えてたところ。I sent the image of Makima, the next character that we will gonna draw in the channel where the link of Gartic Phone was sent. 伝わったかな？伝わったかな？どうかな？ちょっと待ってね。もうイメージが送りました。ちょっと最近が女の子キャラの書きが練習したんですから、ちょっと自慢したいだけですけどね。羊さんごきげんよう。ミゲルさんウェルカムハイオンのミゲルさんが緑じゃなくなっている。ハッピーディセンバー。今一回ピカチュウ
書いたところなんだけど。どこに貼ったの？江戸川さん。と、ひつぎさんが送って、ガルティフォンのリンクを送ったチャンネルに。あらまあ、そしたらこっちにポイってボイスの方がいいかもしれん。おう、いいよ。ちょっと待って。ちょっと待つ。ああ、ひついさんが送りましたね、そこに。あにゃうにゃ。ありがとうございます。うん。よいしょ。ナイスサービスです。テレポート。そう、ひついさん。It's okay for you guys, draw Makima. 負けま。どういうの？ Oh, nice. Thank you very much. オッケー、オッケーそう。ハウスさん。じゃあ、パイナップルが何でもかけるですからね。天才人なので。さすがだよ。よし。チェーンソーマン見てないから世界観わからないけどいい。いいよ、別に。いい。僕らたちがどこでもないことをかけるわけではないので。はい、じゃあ、よし。いきます。レッツゴー。Let's go. よし。マキマ。頭だよね。たまたま。そうそうそう。そうそうそう。明美ホームラン。ホームラン。ああ、確かに窓マギとかも良かったかもしれないね。おお、確かにね。時間ない。そんなはずはないですよ。ひついさんは天才児なので。時間ない。羊って発音するとすごく可愛いですね。ありがとう。My name is 羊。そういえば、あの友達グループの中に、新しい人が出会いました。メキシコでしたっけ？メキシコのイラストレーターさんでした。女の子でしたけれど、あの人の名前でしたが、羊でした。あ、そうなの？そうです。へえ。日本の言葉の方です。ちゃんとメキシコ人なのに羊に名前でした。あらまあ、珍しい。そうそう。ちょっと長いからヒッツさんだけでの、ヒッツさん、呼んでした。ヒッツでした。だからこの名前がヒッツでした。難しい。いや、メリークリスマスマス。イエスイエス、パドルディセンバースタンプあるよ。イン。ジョイナス。そうそう。
でこの人耳ある？そうですよ。ひついさん、の仲間ではないですね。難しいよこれ。ひついさん、どうやって聞こえるのですか？何が？人の、まあ何もかも、何もかも。人の声とか、え？あそうですよ。ひついさんが耳がないでしょう。どうやって聞こえるの？あるよ。あるよ。あるよ、どこ？角。ああ、なるほど。なるほど、なるほど。ちょい。聞かない、やっぱり。もう、ちょっと虫っぽいだけれど、いいだろう。虫っぽい。そうそう、虫がそうでしょ。アンテナで聞くやつ。ダメだ。アンテナみたいで、ひついさんの普通の。アンテナ。ちょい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 。ちょいちょい。無理よ。無理よ。無理よ。メキシコネームジンギスカン。マックスさん、ウェルカムハイ。なんだっけちょっと待って。Today is Gartic phone now. ソフトの使い方。まあ、ページですね。こうソフトではないです。ね。ソフトページ。パンドラバナナクリスマスもほもほ。そうそう、クリスマス。クリスマス。どこまで書けばいいの？うん。どの意味ですか？どこまでどうやって書けばいい？どうやって書こうかな。計算しないですね。そうなんだけど。It's great to know Japanese and hair color is orange. そう、オレンジなの？オレンジなのか？これは。オレンジピルだね。ああ、いい絵ですね。オレンジピル先生。オレンジピール。オレンジピル先生でございます。初めて聞いたよ。その言葉。うまいですよ。もしかしたら、今を聞こえている人が誰かしているのかな。だが、しているかどうか言いませんからね。もしかして、僕はしてると言ってしまったらバレてしまうから。バレてしまうから。これ何？君がオレンジピルをしてるですね。あれ？
黒、おー。しまったな。どうしようかな。にゃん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 。にゃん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 
だが、羊様はちょっと元気そうがすごく嬉しいですよ。そう。ちょっと良くなった。そうですよ。前の時みたいに、うん。みたいにならないよかったです。いやでもね、今日本はね、また別のウイルスがね、流行ってるから。やめてください。ちょっと元気に行きたいんだけど。うん。気をつけてくださいですね、羊様。はい。ロシアからこんにちは。マックスさん、ウェルカムハロー。ネクストキャラドラえもん。ドラえもんも毎回書いてたね。そうですね。どうなってるんだこれは。わからないときは隠す。そうですね。最強なテクニックだ。そうだ。隠せば何も問題はない。あにゃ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 。あ、クリスマス。あれ？カスタムスタンプってみんな使えるんじゃなかったっけ？あ、使えないのか。メンバーシップ入ってないと。そうか。そう。知らないでした。知らなかった。まさか。みんな使えると思ってた。みんな使パナビえる。トゥールですね。そっか。だからみんな、そっか。使わないのか。そうですよ。クリスマス、パドルとツリーの、スタンプ、今日からだから使ってねって言っても、そっか、使えないのか、みんな。残念ですね。残念。それはとても残念だ。どうなってるの？ねえ、足りない。足りない。何が書くところ、スペースが足りない。何が書いているのですか？いや、普通に書いてるんだけど、これはもう一枚下に必要だなっていう感じ。まあ、残念ですね。残念ですね。まあ、しょうがない。マックス・ウェルザ・キャット。なんだろう、それ。さーと。使えないんだって。残念だね。ここを逃したらまた1年後だよ、使えるようになるのは。
そう。パドルと12月。この機械が買えないとね。機械、そう。ね、そういえば、うん、僕には、人生で一度にしかありません機会が出会いました。すごく不安ですね、最近。どんなやつYouTube にある先生が漫画家さんです。いや、漫画家というか、たまには同人誌で作るというか、そんなものですけれど。うんうん。このコミケではなくて、うん。コミケみたいにイベントで行きますね。で、そこで、行っていました。日本の皆さん、よければ僕と一緒に来てください。スペースがあるから。そのスペースが分けてある。で、僕は聞いてしまったら、先生、もしかしたら、僕は個人で僕は日本人ではないから、あそこで行ってないんだけれど、僕が漫画を描けたら、先生、僕の代わりにその漫画が売れるのかな、自由だけですから、小さいなことでなので、ちょっと、スペースが空けたら大丈夫。で、はいで行ってしまった。はいで行ってしまった。今がをかけたらいいだろう。見せてみろ。その漫画がお前なら売れてやろう。売れます。君の代わりに。どうだった売れる？まあ、今はその漫画、去年、2月に、やるから、その時間があるんですね。今を書いているんですよ、同人誌。今書いてる。そうそう。来年だからちょっと不安。来年ですね。来年ですね。来年2月に、あります。そうなの？だから1ヶ月ぐらいにあります。今は書いているんだけど、すごく不安ですね。大丈夫。きっと大丈夫。まあ、できるかどうか知らないんだけれど、やってみます。そうです。もう、人の絵がきつい。もう、大丈夫だよ。ありがとうね。受かるといいね。先生のチェックに。そうそう。よし。じゃあ見てみよう。うまく描けなかったし、色も塗れなかったけど。いやー、難しいって。おー、さすがきついさん。うますぎるんだけれど。時間が足りない。背景が悪かった。ねえ、チェーンソーマンってどういう話なの？まあ、チェーンソー、人間になった男の話だ。海になっちゃった。海になっちゃったですね。ちょっと、これ誰だ？現代の武術みたいですね。アーティスティックということですね。アーティスティックになってしまったね。そうだね。そう。これはマスターピース。日本語の言葉何でしたっけ？一番最強な、一番最強。傑作だね、これ。傑作、ありがとう。ノコギリザメ。そうだよね。わかんなくなるよね。これなんだろうってなるよね。まあね。パチパチありがとうございます。サンキューベリーマッチ。これ誰？猫アルクですね。猫アルク。フェイトのキャラ、パドロみたいにフェイトのキャラです。あ、そうなの？
パドールの仲間。クリスマス。まあ、そんなところかな、みたいなものです。ミームですからね。有名なミーム。あれ米津さんの曲なの、チェンソーマンって。ハッピーで埋め尽くして、にゃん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 。そうですよ。あ、そうなんだ。おしゃれ。ありがとうございます。この胸の中。よし。呪術廻戦とチェンソーマンがもう区別つかないの。見てないから。よし。ネクスト、パイナップルサンズマキマ。あ、キックバック、そう、キックバック。ノコギリダメ。ノコギリダメ。ミミズ。どうしたどうしたファツどうしたおお、ガウスさんの絵がうまいね。マキマちゃんと理解してくれてました。マキマどこにいないですね。どこにもいない。でも、ちょっと待って、袋の中に何かいる。そうね。多分マキマですね。これはちょっとネタバレんだけれど、そうなの？漫画によってちょっとあり得るかもしれないですね。マキマスの中にいる。そうなんだ。そういうことなんだ。そうですね。あ、じゃあ、カオスさんは知ってるんだ。あは。まあ、いや、カウスさんが、まあ、誰でも知っているですね。そう。ミミズがクリスマスになってる。ノコギリザメ。チェーンソーフィッシュ。マキマ。ノーヒューマン。フィッシュになっちゃった。これネタバレになるのかな、もしかして。もしかしてだけど。マキマとは。マキマってこうなるのかな、最後。まあ、そうです。まあ、なんとなくそうですね。なんとなく。少なくともあのバッグの中に入れるの状態になるのです。そういうこと。あれです。これはビームです。ねえ、マキマどこ行ったいっか。よし、次、江戸川さんの練習の成果を見せてもらおう。よし。どうかなあ、かわいい。クリスマスじゃん。しっかり色も塗ってて。もう、やっぱり、きついさんがちょっと HD すぎるんだけれど。上のこと考えたら下はここまでしか描けなくて。足が。いや、それはうまいです。いや。まさか、本当に本物のマキマを描いてみたのか僕は考えませんでした。すみません。だからクリスマスマキマ描いてしまった。手がハートになってる。かわいい。やっぱ、だから、ひついさんが見てるときがちょっと緊張しているから、ちょっと。なんで別に緊張しなくていい。いや、色塗れてるのすごいな。かわいいね。ありがとう。ピカチュウでも描けないぐらいに緊張。どうして久しぶりだからまあ、多分ね。大丈夫だよ。かわいい。うまいです。
私カオスは、さんが出てしまったですね。私はカオスさんに合わせた。そうですね。ここすごく重いです。ここ。やってみたら、ちょっと、うん。何エッチなことが書けるのですね。ひついさん。何その能力があるんです。能力普通に書いただけだよ、私。もしかしたら天才か。パチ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 。パチパチパチありがとうございます。ネクストキャラがどんどん増えていく。セイバーとか。セイバーって何のキャラだっけ？セイバーってパドルの元ネタか。そうですね。うん。タイトル。おう、最後、セーバーが書きたいですか？いや、コメントで流れてきた。あお、なるほど。ネクスト。カオスサンズマキマ。マキマ。マキマ。もうやっといたんだからいいですね。めでたし、めでたし。私おね、う、待って。ペンギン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 。上はマキマなのに。あれペンギンにもなるのかマキマは。ないね。ならないだと思います。あれか、私の影が余計な仕事をしてしまったのかな、また。なんだこの色はっていや、なっちゃったかな。きついさんの、きついさんの絵がうまいですよ。いやー、前に、やっぱりひつい様が、その気があれば、ちょっとエッチなことにも書けますですね。書かないよ。書かないよ。私はカオスさんに合わせた。2万年、300万円が、払うとしても、300万。そうそう、300万円。そんなに払われたら、それなりの絵を描かないといけなくなっちゃうね。そうですね。いつかお金持ちになったら絶対にやる。 300万円が降ってくる。ペンギン。ナイスドローイング。あ、フェイトか。よし。保存した？保存。そうですよ。保存したのです。よし、オッケー。ネクストいけるのかな？もちろん僕はいけます。What about you guys? You can continue with one more drawing. のこぎり。 I'm good. お、できるみたい。で Thank き you. る。パイナップルさん。どうか。Pineapple. What about you? You can continue, man. イエス。Yes. Nice. どうしようかな。何書く？クリスマスクリスマス、ドラえもんどうでしょう？クリスマスドラえもんいいね。どう？クリスマスドラえもん。クリスマスドラえもん。クリスマスドラえもんって。よいしょ。クリスマス。トップさん、ウェルカムハロー。Today is ガーティックフォンナ。イエス、クリスマスドラえもん。ちょっとだけ、ちょっと待って。ちょっと待つ。いらっしゃい、ウェルカムハロー。走れそりよ風のようにパナルパナル。はい、戻りました。すみません。はーい。来ました。お待たせしました。よし。
ナポーさんはクリスマスドラえもんって言ってるからいいけど、カオスさんいけるかな？ Yep. いいえ、オッケー。ナイス。ナイス。クリスマスね、クリスマス。よし。ですね。どうしようかな。クリスマスドラえもん。ドラえもんってどういうの？最近書いてないから中に、ひついさんの心の中にきっと答えがあります。心そうではなで、いと、先生だね。心で感じるんだ。考えるな感じよ。ちょっと、ひついさんは、ちょっと天才ですね。なんで？だって、なんで言ってんの？あと、漫画、同人誌が売ってくれます。先生がね、実は、ひついさんみたいにたまには、リクエストキャラが書いてくれたんだ。で、うん僕は頼みました。うんいや、僕ではなくて、他の人は頼みました。いろんなキャラ、有名なキャラ。で、うん先生が言った。僕はそのキャラの姿を覚えるわけではないでしょう。Google 先生を使わなきゃダメですのですって、そこで気づいてしまった。ひつい様が特別、暗記力がいいですね。非常そうかな。どうしようかな。どうしようかな。気のせいだよ、気のせい。記憶力はそんなに良くない。どうしようかな。何について？何について？そうどういう感じにしようかなーって思って。もういいかな。今日配信を楽しんでね。はやてさん。Thank you for coming to the this streaming and please come visit us again. See you next time. またね。僕は昭和キャラが向いてないかな。向いてない？向いてない。まだもっと強くにならないとダメですね。もっと強く。まだ力不足ですね。大丈夫だよ、大丈夫。きっとうまくいく。何もかもうまくいくよ。信じよう。ちょっと肝心なところがこれまだ書いてない。ちょっと危ない危ない。私もまだ書いてない。やっぱり顔のバランスですね。顔のバランス、まあ、時間がないから。顔のバランスは私もちょっと良くない。やっぱり目がこのもののドラえもんが目が大きいですね。やっぱりしくじってた。しくじってた。まあ、失敗した。まあ、
まあ、いろんなドラえもんがいるのよ。大丈夫かな、これ。あ、これはどこだ？これはどこだ？ここはメキシコだが、違羊さんがいるところは日本ですよ。う。場所の問題。場所なの？場所。いや、ドラえもんのどこかなって。どの部分かなって思う。未来人ですからね、ドラえもん。ああ、まあ確かに。どうしようかな。どうしようかな。そうですよ。いや、これは多分、うん。ガウスさんの絵ですね、これ。なんとなくその気がします。あー、難しいな、難しいな。プレゼントフォアメキシコシティ。にゃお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 。さーてどうしようかな。どうしようかな。どうしようかな。難しいな、本当に。羊さんできます。僕は羊さんに信じています。難しいよ、難しいよ、これは。難しくないですよ、羊さんは。ちょっと、少々したな。まだ色が少ないからいいけど。大丈夫、大丈夫。大丈夫、大丈夫かな。大丈夫ですよ、大丈夫、大丈夫。よし。にゃ。大丈夫じゃない、大丈夫じゃないですよ。大丈夫、大丈夫。大丈夫、大丈夫ですよ、大丈夫。大丈夫です。すごい慰められてる。あ、いや、僕の話。自分で自分を慰めてた。そうそう。うん。雲行きが怪しくなってきた。怪しい、怪しいよ。よしよし。大丈夫、大丈夫、大丈夫。多分大丈夫。どうにかなる、どうにか。多分どうにかなる。うん。ってことにしとこう。
まだ間に合う。まだ間に合う。うーん。うーん。うん。まずこれでしょ。え、そうじゃないのかな。あれ、ドラえもんの足ってどうなってたっそうだよ。け。どうなってたっけ。うん。細い足ですよ。細い。細とかったっけ。にかくすごく細い。あ、いや、細いと、短い足。短い。すみません。細いではなくて短い足ですよ。短い足なんだけど、ショートレックス。ショートレックス。確かこういう座り方してたよね。違うのかな。これ違うのかな。足じゃないのかな。どうしようかな。3のところでしたか。スマホ。いるですか、ひつい様。いるよ。いるけど。失敗しないでください。え、難しいよ。難しいんだよ。うん。どうなってるんだ。本当にわかんないな。これつけとこう。これは大事。どうしようかな。いや、ひつい様。就職しな、就職。集中。そうそう。集中。集中です。すいません。集中です。集中。何の音？何の音だろう。いや、どうしよう。どうしよう。ただの足でしょ。何を書いていますか、ひついさん。いや、なんかクリスマス感がなかったからどうしようかなと思う。にゃん頑張って。にゃ。
よし。ちょっとだけクリスマス感出しといた。ナイス。どれどれ見よう見よう。どれあ、ちょっと待ってね。どっか行っちゃった。よし。じゃあ、私のピじゃない。ポップテピックですか？ドラえもん。次にポップテピックを書いてみましょう。いいよ。どっち書くかわかんないけど。よし。ドラえもん、クリスマスドラえもん。おー、かわいい。やっぱり半端ないです。プレゼント、なんかある。てか、お、ナイス。ちょっと待って。体が。アリエンですね。エイリエンだよ。こいつは。エイリエンの絵が入りました。クラウンだな。これは。クラウンだ。また、ボール置いてあるし。クリスマスだからね。クリスマスの飾りか。そうですよ。それと決まってるでしょ。尻尾こんなんだったかな。まあ、なんとなくでしょ。スタイリッシュドラえもん、クレイジータヌキ。あれかな、手がないと思って。そうですね。私が上に掲げてしまったから、プレゼント。やっぱり可愛いですよ。ポケット、4次元ポケット。私も書いてないんだよね、ポケット、今日。書き忘れた。ね、ナイス。ポケット。大事なのにね、朝から忘れてしまった。なくなっちゃった。ナイス。どこから行っちゃった？ナイスですよ、ひつい様。ナイスだよ。パチパチカオスさんもだよ。カオスさんも江戸川もナイス。ナイスラブインク。よし。NEXT。パイナップルサンドドラえもん。ちゃんとドラえもんかな？やっぱりですね。ひつぎさん、ちょっと何これ、思いすぎるだろ。ドラえもんどこ？ドラえもんいるよ。心の中ですか？心の中にいるんで。ここに。パイナップルさんのこのドラえもんの顔、ナイス。ナイスすぎる。なんか、捕まったようになっちゃった。ドラえもん風の何か。ちょっとアトムっぽいですね。そうだね。足がロケットだからね。そうね。ロケットだから。フライングドラえもん。いや、いいね。このナイスだよ。ナイスドラえもん。私のマントいらなかったな。やっぱり。いやー、うまいですよ。うまいですよ。綺麗なマントです。
やっぱり羊マントだね。いいマント。マントで飛んでいるのか、ロケットで飛んでいるのか。ナイスドローイング。では、よし、ネクスト。江戸川さん、ドラえもん。クリスマスドラえもん。やっぱり目が違和感が出たですね。ちょっと好きやな、目が。オッケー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 。のび太くん。のび太くやっぱりきついさ。ん。何何何ですかきついさ。何ですかやっぱりね、何何でしょう。何でしょう。この足しか描けなかったんだよ。いやー、うまいですよ、きつい。のび太くん。のび太くん。4次元ポケットから出てくる。のび太くんがドラえもんの中に入れてしまう。このやっ帽子、ぱりですね。クリスマスの帽子かな。まあ、そのつもりでしたけれどね。クリスマスハット&そうだね。江戸川さんの方はクリスマスだね。いい顔してるわ。そう見えないでしょう。まあ、イメージを検索したら方がいいかな。イメージ。ドラえもんの練習。いや、クリスマスハットのイメージ。いや、いいんじゃない？私もこれ書いてたし。パノル、まあね。パノルもそれだし。スタンプ。そうですね。うちまたやめて。いや、だって書けなかったんだもん。バランス。バランス。バランス取るの大事だから。ちょっと、腕がないですね。それはサイレンヒルっぽいですね。サイレントヒル。腕はどこかに行ってしまったんだ。そう。多分後ろにある、後ろに。うん。いやー、ナイスドローイング。ネクスト。カオスサンズ。クリスマスドラえもん。ほらほらほら、同じ帽子。それなりに可愛いですよ。あ、プレゼント。イエス。おー、スタイリッシュ。そうです。すごいスタイリッシュ。そうね。おしゃれだね。おしゃれなドラえもんだ。すごい。背が高い。パチエモンだ。いや、でもこれが一番ドラえもんっぽい気がするんだけど。そうね。待って。肩から首輪が。いいね、このキラキラしてる感じ。意外といい感じね。一番良かったんじゃない？今までのドラえもんの中で。今日のドラえもん、4パターンあったけど。そうですね。ねえ。ちょっともう一回見る。そうですよ。もう一回見るわ。もう一回。いや、でもこれも好きだな。これの顔が好きだな。やっぱ、いや、ひついさんの一番ですからね。やっぱりひついさんはのドラえもんがいいですよ。まあ、腹のところに何かあるんだけど、なんとなくですよ。なんとなく。いや、やっぱり
え、今日のドラえもんは、最後のが完成度が高い気がする。どうだろう。だってこれは手がないから、スタイリッシュだし。なるほど。背が高いドラえもん珍しい。フランス版ドラえもん。よし。どうですか？いけますか？まだ。You you can, it's fine to continue for you guys, or it's time for sleep. I'm fine. Oh, nice. ガウスさんがいい、OK と言っていました。だが、パイナップルがどうでしょう？パイパイナップル、さん what about you, man? You can continue. もう一試合寝てしまっ。もう一試合できるって。おお。ポップテピックがどうでしょう？ポプテピピック、二人いるけどどっち書く？高いの方。高い方って、あれ、青い髪の子だよね。あれどっち？ピミでしたっけ？ピピミあれもう一人誰だっけ？名前忘れちゃった。ピピミだっけ？あ、ピピミであってそう。そうですね。ヘアフォンはどう？いいだ。OK、パイナップル。オッケー。 We wait for you。ヘッドホンを変えないといけない。そうそう。ちょっと、イメージだ。イメージが送ります。はい。ポポコとピピミ、ポポコか。じゃあ今度ピピミだ。そうですね。ポポコがちょっと、細いからね、入れないですから。3のイメージ。色的にでもピピミはドラえもんみたいだね。まあね。今、チャット、ボイスチャットの、ボイスチャットのチャットに送ります。ピピのイメージ。ピピミ。ちょっと、一回。はい、送りました。OK。I sent the image of Pipimi in the chat of the voice chat. It's the next character that we will wanna draw, guys. Yes, I think. どうかなまあ、さっきの鳴き声がやっぱり羊っぽいですね。お、パイナップルが戻った。イエス。オッケー。ピピミ。よし。ピピピシャー。何それやろう。よし。レッツゴー。よし。難しくない？まあね。バランス。難しいかな。バランス難しくない？いやー、そんなに難しくはずはないんだけれど。入らない。ちょっと、丁寧に書いていれば大丈夫ですよ。丁寧に書けないよ、私。だって顔長い。おにゃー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 
いや、これはいい練習ですね。いい練習、いい練習。いやー、初めて書くからね。きっとうまくいきますから。羊さんは天才人ですから。天才人。そんなことないんだよ。え、耳あるの？そうですよ。羊さんの仲間ではない。仲間ではない。書けなかった。大丈夫、大丈夫。まだ時間がある。よーし。え、ちょっと難しい。ないですよ。よし。早いね。いやいや。よし。これで、これで。もうあまり時間がないか。いつですか。よし。この色かな。そうですね。この色だ。え、何色？何色？え？そうですね。特に肌ですね。肌が変な色だね。肌はまあ、まあいいか。うん。まあいいか。まあいいか。まあいいか。いや、よくない、よくない。待って、待って、待って。何色？これ何色？何色？え、色が違うな。色が違うな。大丈夫、大丈夫。いやいや、大丈夫ですよ。きっと違くない。こんな、もうちょっと暗い色なの。あ、あ、あ、んえ？これは羊さんの絵が気がするんだね。これどこで使ったんだこれ。この色はどこで使ったんだ一体。多分、こうで、かな？本当かな？おにゃ。
こんなに、パトリシオ、んこんな、いや、パトリシオが、うん。どうぞどうぞ。パトリシオさん。ああ、ペンが見つからないでしたから参加しませんでした、3年に。だが参加つもりでした。そうなんだ。そう、だがペンがなくしてしまった。ペン。もし見つかったら、まだやってるから。まあね、まあ寝てしまったかもしれないですね。確かに遅いもんね。そうですよね。デフォルメキャラが一番個性的ですからね。確かに。こんなのかな。こんな感じか。こんなちょっとあれか。ね。ちょっとあれか。何？ちょっと色が違うかも、私。どうでしょにゃ。う。よし。これどこで使ったの？ヘルシークやの誰もふもふ水分補給ありがとう、まるちゃん。この、日本語の名前で何でしたっけ？目の病気で、ある色が見えない病気。色盲？まあ、英語ならコローブラインドですね。コロブラインド。そう、まあ、とにかく、最近が夢になったケースがあるんですね。これは Twitter に起こりました。そこにある日本人のイラストレーターさんに、自分のイラストを投稿しました。女の子のイラストだけれど、あの女の子の肌が緑色でした。で、人はコメントで聞かれてました。なぜ緑色ですか肌で、イラストレーターが答えた。どういうこと？普通の色でしょ？肌色だよ。そこで気づいてしまいました。あの病気だ。なるほどね。あるもんね。もうそれはでもしょうがないもんね。生まれ持った病気は。そうですね。残念。逆にたくさんの色が見える人もいるからね。そうですね。すごく珍しいけれどあるんですよね。そう。羨ましい。そうね。話題になってたな。そうなんだ。ダメかも。ダメだった。シップコンシェプついさんいらっしゃいませ。今日はガーティックフォンで遊んでおります。今はピピミちゃんを描いております。描いているつもりです。お仕事お疲れ様です。ハッピーディセンバー。クリスマス。ハッピー、まだクリスマスじゃないけど。ハッピーニューイニューイヤー。ハッピーラストマンス。かな。マウス。
マウスですか？マウス、マンス、マンス、マンス。マンス、マンス、ん ?12 月、ハッピーディセンバー。私の発音が良くない。ディセンバー。いや違う、マンス、マンス。まあ僕の発音にもですね。マウス。の、マンス。どうしようかな。何今のエフェクト。あれじゃないかな、ログインボーナスじゃないかな。最近入れたの。お出資者いらっしゃいませ。今週目。クリスマス。パドルも入っておりますので、よかったら遊んであげてください。そう。多分、トゥイさんが言ってたのは今のログインボーナス。ログインしたら出るよ。ブラックリストに入れられたのかと思った。違うよ。ブラックリストはこんなに輝いてないよ。可愛くないよ。にょにょにょ。パドル。コンセプ目。にゃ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 。やらかしてる気がするな。そんなはずはないですよ。だといいんだけど。きついさんが、パーフェクトヒューマンですか？パーフェクトヒューマンっていう歌あるんだよね。ちょっと気になるんだけれど、きつい様、もしかして数学うまいですか？数学、マテマティック。通学そう。通学ってなんだ？通学。いや、ちょっと待って。そうだよ。あの言葉、ちょっと、どうやって言ってんのか。やめようかな、これ。やめましょう。よし。終わっちゃった。数学。チャットに打って、チャットに。ちょっと待って。そういえば。そう。よし。よし。数学は好きだった。マス。なるほど。やっぱりですね。なんでなんとかその気がするでした。文系っ
文系でもあり、理系でもあるという謎の羊。よし。やっぱりパーフェクトヒューマンですか？コメントに反応するのかな。ろまらずに取り巻いてコメ残せば乗るの。そう。コメントで反応します。そう。ロムっちゃうと、ログインしてないことになっちゃう。よし。では、私の、ピピミだっけ？ピピミだよね。ピピミちゃん。おお、やっぱり羊さん的かわいい。頭が入らなかったの。ゾウさん。3年。途中までうまくいったのに。パイナップルさん。パイナップルさんがパイナップルさんのことをやってしまったんですね。トイさんありがとうございます。ラギさんおめでとうございます。ミゲルさんも、ユノソさんもおめでとう。コマちゃんさんおめでとうございます。おでんさんおめでとうございます。キサナギさんおめでとうございます。ありがとうございます。ナギフめ。クリスマス。トイさん、あれでもトイさん自体、あれ緑じゃないけど、キラキラさせていただきます。キラ。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。ギフトでも乗るのかと思ったけど、今じゃ確認できなかったんだ。確かにさっきもうログインしちゃったからね。確かにね。どうなんだろう。ロムの状態でギフト送ったらどうなるんだろうね。ありがとうね。ミゲルさん。コングラチュレーション。おめでとう。よし。おめでとう、シンジ。ありがとう、シンジ。じゃあ、ネクスト、パイナップルさんズ、ピッピミー。ちょっと待って、エレファント。エレファントに突っ込んでなかったわ。なげふめ、パチパチ。ありがとうございます。でもいい感じにバランスはいい。バランスパーフェクト。そうね。よし。パイナップルサウンドピッピンみちゃん。あれ行かない。あ、いた。待って。楽だ。あれかわいいのがうまいですね。かわいいけども。あれ何何これは何どんなことフローム、なんだって何これそれは、カメルですね。カメルの顔です。カメルそう、カメル。なんだろう。私の知らないキャラクター出てきた。クリスマスっぽいけども。そうね。ちょっと待って、ラクダ。これはビビミちゃんなのか？まあでも何でもありだからな、あのアニメ。まあ、そうですね。じゃがりこ。確かにじゃがりこかもしれない。じゃがりこ知ってるかな？じゃがりよくわかんない。すいません。ジャパニーズスナックなんだけど、ちょっと待ってね。じゃがりこ、はい、ジャパニーズスナックなんだけど、キャラクター。
これって飛んでくのかな？飛べるのかな？飛ばせるのかな？ダメかな？ダメかもしれない。後で送っとくね。後で。おお、ありがとう。すいません、すいません。新解釈ブビミ。なぎふなぎふなぎふめ。よいしょ。よし。ネクスト。江戸川サンドピピミ。ピピミ。よし。あれハロウィンまあ、ハロウィン好きだからね。ハロウィン。おお、きついさん、僕の絵が完成した。なんて。おお、ナイス。これは一番うまいですね。ナイス。ナイスですねだけどハロウィンだよ。まあ、ハロウィンの方がいいでしょ。かっこいいですから。かっこいい。まあでも、いいよ。なんか一番近いかもしれない。そうですね。うねまい。うまい。それはきつい。パーフェクト。パーフェクトピピ。これはなんて声です。きついさんも僕の絵を完成した。いや、私だけじゃないよ。カオスさん、そうですねカオスさんもパーフェクトだよ、これ。Yes, good job, カウスさん。ベリーナイナイススイラスト。すごい繋がった。そうですね。よし。ラスト、カオスさんとピピン。ヤギに対してゴート。ピピミ。そう、こんな感じだなと思って。あれそう、この感じ。ちょっと待って、ちょっと待って。パイナップルさん。パイナップルが、このオリジナルキャラが描いてる気ないですね。パイナップルさん、これ、バード。飛んでいきそうだよ。まあ、なんでもありだから。もうね。何でもあり。ナイスドラウィング。ナイスドローイング。なんでもありってなんて言うんだろうな。Body Well, seems to strangely accentuate the derpy face. Oh, don't worry, man. It's fine. In that anime, wherever all things are allowed in that anime. ギャ So グ、 it's fine. It's perfectly fine. ギャグ Which アニメ。 matches pretty well. Oh. Yeah, it's a psychedelic anime, so this is fine in that anime. It's canonical. ギャグってなんて言うんだろう。いや、ちょっとそれは翻訳がない、ないね、言葉。ないんだ。英語の言葉。ギャグはギャグなん It's だ。 a, so, I think so. It's a gag story, so there is no problem with this drawing. It's perfectly fine. Thank you, Kausu-san. ギャグ漫画 OK。そう。よし、OK。ナイスドローイングだよ。みんな。そう。コメディ、スタイリッシュ。そうね。コメディ。パイナップルの眠れる時間がもう来てしまったですね。そうだね。パイナップルさん、go to bed? さて。パイナップルは寝なければ寝れません。Good night, man. Good night. サンキューパイナップルさん。ピピンミー、はずは、うにゃうにゃ、チキン。
おにゃおにゃ、おにゃおにゃ、おにゃおにゃ、おにゃ、バードボディ。違う。バードヘックボディ。ゴッドベッド、パイナップルさん、あ、パイナップルさん。待って。パイナップルさん。ログイン。待って、これ合ってんのか？スペル合ってるのか？まあね。ちょっとどういう意味ですか？ガーティンの中に。まだガーティックから出てないってことですか？コメントって、これか？これログ。イエス、サンキューベリーマッチ。通じた。コメントってこれで合ってたのかな？羊。サンキューパイナップルさん。よいしょ。またね、パイナップル。またね、ありがとうね。サンキューフォーカミングとザチスストリーミングウィズガティコポン。こんにちは、そしてさようなら。はい。Please come visit us again。英語で適当も何でもあれも同じ単語なのかな？どうなんだろう。適当、何でもあり。Oh, I understand. Yes, that's right. 顔が体の、鳥の体のところに合ってるってことですよ。あの顔がちょっと鳥っぽいだから、体に合ってる。なるほど。イエス。I think so too。はいのぽさん、おやしぽめ。パドル、クリスマス。またね。よし。よし。どうしようね。にゃん。にゃん。きついさん、興味があるキャラがいないですか？興味があるキャラ。今まで書いたことの、あれの続き書いてないね。早尾先生。早尾先生のどんな続きでしたっけ？ジブリ、トトロ書いてないね。トトロ。でも、どうしようかな。難しいな。トトロ書いてないですか？今日は書いてない。ちょっと待って。今日がないですね。コメントで募るか。次に書くものをみんな。どれにしようかな。カウスさんが自分からないでしたね、今まで。確か書きに。たいキャラ。カウスさんの知ってるキャラクターがいいね。聞いてみるですか？うん。カウスさん、and there is any character that you want to draw? I'm good with whatever you all want to do. Oh, I see. Thank you. 何でもいいですって。なんでもいいんだ。そうですよ。ついさん早尾先生、ポンポコ。違うんだよ、ジブリ VS ディズニーやってたんだよ、ずっと。ガーティックフォンで。それはやりたいですか？あれはでも偶然生まれたものだから。何がいいかな。パドル。何がいいかな。毛玉。パドル
毛玉、いいだろ、毛玉だ、いいですよ、毛玉。クリスマス毛玉。Yes、いいだろ。クいいのか。リスマス毛玉。イメージ、ひついさん、ちょっと毛玉のイメージが送れないでしょう。ちょっと、あ、ガいいよ。ウスさんにとってちょっと難しいかもしれ毛ないから、玉送るよひつ。いさんがあるですね。毛玉の、そうそう。何の、お願いします。何の毛玉がいいかな。まあ、参考資料になるな毛玉がいいですね。普通の毛玉かな。まあ、そうですね。で毛きれば。玉、毛玉。おお、さすがですね。これでどうですか。よし。そうですね。That's fine. ガウスさん、we will gonna draw the character, the mascot character of Hitsuji Kedama. You are fine with that? Yeah, that's fun. Nice. ナイス。よし。クリスマスね。クリスマスバージョンね。私はあれを書こう。Yes. よし。オッケー。じゃあ、レッツスタート。って言ってもな。って言ってもな。なくなっちゃう。私が書くとやっぱりスタンプみたいになっちゃうんだよね。いやいやいや。可愛いだから大丈夫です。その代わりに僕はちょっと可愛すぎるだからちょっと僕にとってこれは本当の試練ですね。試練なの？そうですよ。にゃー。もふもふ、そう、それ書いちゃうんだよね、私。多分。一番細い線を使うんですか、ひついさん。それとも2番ですか。私は2番。なるほど。では2番で使いましょう。You're in control when you with Medicare online. Compare what's necessary. アメリカの贈り物ですね。アメリカの贈り物。コマーシャルかな。そうですね、コマーシャル。ラジオ。そうです、レディ壊れかけのレディオ。って思ったけど、2番って思ったけど1番も使うときある。このきついさ、ちょっとイカ様でしょ、それ方向騙してたよね。だって細かいところがあるんだもん。細かいところがあるんだよ。まあいっか。ほんと？
時間がない、時間がない。早く早く。早く早く。早く早く。なぜ、茶色に選べたら。よしよし。この黒色に選べましょう。この。まだ大丈夫。まだ大丈夫。大丈夫じゃない。ちょっと。大丈夫じゃない。さすがにちょっと、ひどいですね。これは見せられない。見せられない。ひどいです。すいません。なんで私もちょっと間に合わないと思う。ああ。まさかの後だし。また、ねこれ、この色。これしてる。ナイス。ナイスしてることこれはしているですよ、書き方。書き方。どうしようかな。やっぱり、これ、ゼロしてる。にゃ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 。どうしようかな。そう。この感じでした。で、じゃあ久しぶり。いらっしゃい。ちょっと待ってね。お名前がね、あれなんだよね。ハンドルネームになっちゃったからさ、確認今できないんだよね。いらっしゃい。やめて。今、ガーティックフォンで遊んでおります。よし。わかるかなこれ。ちょっと待って、足。毛玉そんなに大きくないよ。ちょっと待って、バランス。大丈夫。まあ時間がある。大丈夫かな。大丈夫かな。多分これがここなんだよね。よっしゃ。おにゃー。覚えてる。あ、ハンドルネーム。そう、ハンドルネーム。よくはトゥイさんってわかる。トゥイさんはわかる。ハンドルネームの中に入ってるから。お名前が。待ってね。もしかしたらわかるかもしれない。ワンコメの方見れば。わかるかな。でも使い始めてから来てない方だとわかんないかもしれないな。どうなんだろう。
そうですね。ちょっと混乱しそう。混乱しそう。そう。ちょい、時間がないよ。時間がないよ。ちょっとヒゲのところが。ひげひげ。あ、やめて。初見詐欺で金やけん。初見さんいらっしゃいっていう流れになる。トゥイさんいらっしゃいってなるから。まあ、これでどうしようかな。めでたし。そう。おにゃー。ダメかも。ダメだ。よし、ダメだ。よし。イースターの人がいる。イースターの人がいる。どういうことですか、きついさん。大丈夫ですか？イースター。イースター英語ですか？そう。待って、これポケモンにいるよね、こういうの。もういいか。大丈夫じゃないですよ、きついさん。ちゃんと気をつけて。もう気をつけようがないよ、これは。私は上に沿って、上と同じように書くしかないよ、これは。頑張れ。頑張れない。クリス頑張マスだから。クリスマスだけどもイースター、これはイースターで。私の中でこれはイースター。ポケモンのラッキーもイースターなのかな。あれ食用でしょ、ゆで卵。ラッキー、お腹の中に抱えてるやつ。食用なのかな。回復用かもしれない。どうしようかな。やめとこう。イースターだからね。よし。よし。なぜだってコイキング早い。コイキングの説明欄に食用云々書いて、そうなの？食用ポケモンは実在する？そうなんだ。
じゃあラッキーの説明欄にも書いてあるのかも。待って、待たなくていいけど、もう、待たなくてもいいけども。残念ですよ、羊さん。もう残念。私には難しかった。ダメなの、ヒットできるですか？間に合う。間に合う。いや、もういいでしょ、これはもう。隠れ、たまに出てくるあいつが。そんなこと、羊さん。何やっぱりね。毛玉だよ、毛玉。よし。毛玉、オープン。私はちゃんと書いた。普通の毛玉。ね。羊さんですからね。そうだよ。プレゼント。for you。またなんか載ってる。ちょっとあれか、オーナメント。毛玉オーナメント。オーナメントに載ってる。2つあるけど。そうです。一人だけ変、違和感があるからね、一つだけなら。そうかな。もうバランスはいいかな。そうですからね、バランスがいいです。でも何の力でくっついてるんだろう、これは。毛玉の足がやっぱりね、書くべきでした。ちょっと、あのラインが何でしょう。わからないでした、残念。そういうことね。確かに。ライン、カオスさんのところで、そっか。毛玉短いからね、ショートだから。そうね。ボディショートだから。でかくなったですね。長くなったね。ロング毛だもん。縦に長くなっちゃった。ビヨーン。ビヨーン毛だもん。初代ポケモンのカモネギなんて、カモとネギ、鍋。もうすでに食用されるために生まれてきてるよね。説明を見ないとなんとも。ひどい。かわいいってこれ。よかったね。私はこれに近いものを書いた。よし。ネクスト、江戸川さん、毛玉。どれまだかわいい、練習不足ですね。いいよ。ナイス。そっちか。色。ありがとう。完璧ではないが、ありがとう。サンキューベリーマッチ。カオスさん、ナイス、ベリーナイス。ナイスラビングです、カオスさん。完璧ですよ、これ、やっぱりね。クリスマスだよ。本物のクリスマスです。毛玉サンタクロースだよ。これはいいね。でも私色逆だったか。ピンク。まあ。これで目せっかく顔かわいいのに。いやでもいいね。いいです。いい毛玉です。かわいい毛玉です。ナイス、ベリーナイス。これは。かわいいです。かわいい。ね、かわいい。ベリーキュート。プレゼントもしっかりやって。可愛くなるね。多分、
サンタクロースだからプレゼントをこっそり置いて帰るところだね、これは。そうですね。すごい。やっぱり、耳の色が時間切りでしたから塗ってないでしたね。大丈夫だよ。プレゼント for you。よし。カオスサンズケダモン。そう。おー、かわいい。そうなんだけかど、わいいね。だるまか。だるまだったのか。だるま。ちょっと季節先取り。シーズンオフ。まあ、下の影が怪しい形だけど。はは。はは。おお、逆まで書いてくれたんだ。ダメだよ、江戸川さんはマリオの方だよ。Who are you? Who are you? 来ない。だから、どんなでした忘れてしまう。そう。It's me, マリオ、なんとか。ちょっと忘れてしまった。似てるんだよ。すごい似てるんだよね。It's me, マいいリオ。ものかな。いいものだかな。いいよ、ベリーナイス。そうなんです。こうやって時折出てくるんです、やつは。で、だいたい次の回に早尾先生がバトルしに来るから。そうね、絶対に。ね。いや、これは、だるまか。イースターだと思った。ああ、イースター。まあ、なんとなく司会でしたからね。これはジャニアリー。二つが、まあ、腕もない、オブジェクトですからね。なかなか司会でした。なんとなく。あ、マンマミーヤって言われてる。リクエストだ。そうですね。マリオ。マリオパーティー。マリオパーティー。あ、マリオパーティーやったことないな。いやー、難しい。うん。そうですよ。もう、毛玉が意外と難しいデザインでしたですよ。シンプルだけど難しいね。まあ、シンプルだから難しいですね。うん。まあ間ね、違ってたらすぐバレるですよ。すぐバレる。まあ、アンパンマンとかも前書いてたもんね。何？アンパンマン。アンパンマン。アンパンマン。何？ご当地毛玉。はーい。ネロ。猫歩くだどうでしょう？写真が来る？猫？ネロ歩く。ちょ写っと真を送って。送ります。ははそうだよ、トイさん。マイケル・ジャクソンではないですね。ん？ヒヒひひ誰？マイケル・ジャクソンですよ。マイケル・ジャクソン。ああ、スリラー。そう。さすがマイケルさん。日本でもわかる。ポーの人だ。にゃーん。そう。てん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 。見つけた。あ、ちょっと待ってね。ちょっと、スクリーンショットが通ります。その後で、ディスコードに入ります。その後で、チャットに入ります。ちょっと僕のスマホが遅いですからね、すみません。はい、オッケー。あ、さっきの JC さんだ。
1ヶ月ぶり、1ヶ月ぶり。そんなにめっちゃ久しぶりじゃなかった。JC さんだった。おお、ワンコメに乗ってい嬉しいた。ありがとう。よし。僕らのクこのラブのリーダーは、このキャラですけれど。知らない。知らない。ジングベル、ジングベル。知らないな。このキャラ知らないな。それは。全く知らまあ、ない。きついさんが興味があるキャラ。興味。そうです。例えば、ギブリのキャラが、やっぱり、名前を忘れてしまった。どれだ？トトロだけじゃないですよ、ギブリから、キャラ。ああ、ジブリのキャラ。何がいたかな。江戸川さんところってクリスマスの定番とかどんなのするんだろう。メキシコでしたっけ？そう、メキシコ。クリスマス、ちょっと、何する？そう。ああ、僕、個人的ですか？それともメキシコ人が全員ですか？メキシコ的にでいいんじゃない？メキシコ的に。うん。アメリカっぽいですね。やっぱり。そうだ。食べ物だけが別ですね。クリスマスの食べ物がいっぱいがある。それは食べる。クリスマスターキーとか？まあ、それはアメリカのことですね。ここがタコスみたいにタマルという食べ物があります。あ、別の食べ物食べるんだ。そう、別の食べ物。ケーキ、ケーキ食べない？ないね。ないんだ。日本ならケンタッキーですね。ケンタッキー。ケンタッキーとケーキと、かな、大体は。まあ、プレゼントのこと、それとも、木のクリスマスツリーのことにも、アメリカと同じします。どんな感じなんだろう。アメリカの、まあ、なんかアメリカっぽい。そうですね。大きそう。ビッグイベントな。そうですね。クリスマスだから、確かにビッグイベントですよね。アメリカの文化の影響ですね。ファミリーパーティーってこと？いや、メキシコ、カトリックのことですから、別にアメリカ的なものではないとして見えます。違うんだって。なんか食べ物、そう、大体も、アメリカと同じですね。大体は同じだけど、ちょっと違う。ちょっと違う。食べ物のところとか。湯婆婆は難しいと思うな。顔なし。おお、そういえば、妖怪ですね。妖怪。おお、カッパどうでしょう。カッパでもいいよ。ちょっと探してきます。カウスさんが知らないかもしれない。カウスさんのためにイメージを、検索してみます。カッパ調べになっててみます。いた。にゃ。ちょっと、浮世絵のカッパがさすがにきつすぎるだからアニメのカッパにしよう。ほにゃーん。
ジブリだと、やっぱり描きやすいのはトトロなんだよな。そうです。このキャッパ。そうだ、このキャッパがしようよ。荒川アンダーデブリッジわかるのですか？ああ、わかる。目覚めのキスはまだのもあなたに、まやかしリップなお姫様。まあ、そのカッパがきついだからし。その、覚えてないけど。このカッパが可愛い。これはしよう。これで。ちょっと送ります。スクリーンショット。はい。スクリーンショット。よし。ちょっと待って。僕の遅いスマホが。きついさんのところが寒いですか？雪が降ってるかな。今日からすごい寒くなってるっていうから。そこまでですか？うん。長野はやっぱり大変ですね。もう道は凍り始めてる。僕はもうできない決まってるんだけど、日本に住んでたら、九州のところ探そうかな。僕は九州あまり寒いところが苦手なので。沖縄とかいいかもね。沖縄ちょっとできるのかなと言語が。大丈夫。割と大丈夫。カッパ、オッケー。九州と沖縄とかね。そうです。このキャッパが可愛いから。これにしよう。カウスさん、we will gonna draw the character that I sent in the chat, in the voice chat. The green character. It's fine for you? Yeah, that's fun. Nice. これどこのカッパ？サラさんマイのカッパですね。サラさんマイというアニメです。知らないアニメだ。でも、頑張って書いてみよう。そう、ちょっと BL っぽいですから。それは関係ないですからね。よし。じゃあ、行きましょう。行きましょう。難しいね。まあね。素材がこれしかないから。よし。みんなこのカッパわかるのかな？そう、わからないかもしれないですね。だってアニメがちょっと変だからね。変なアニメなの？特殊な。そうですね。いっぱいわからないことがありそう、起こるアニメです。またコメディなのかね。コメディっていうか、ドラマというか。ドラマ。とにかく変ですね。とにかく変。ちょっとアメリカンミームに似ているんだけれど、この顔。知らないですか？ペンギンのミーム。知らない。
後で送ります。はい。なんか変な顔になっちゃった。もしかしてこれは僕のために考えている授業ですか、ひついさん。授業？こんな授業、トレーニング。トレーニング。そうそう、デフォルメと可愛いキャラを描くのか。日本の柄を学ぶためのトレーニングなのでしょうか。違うよ。ただやりたくなっちゃっただけだよ。たまにはね、やっぱり遊びたい。そうね。すごく楽しいのに。今回は、久しぶりにやってないでしたからね。そうね。それはいい。時間がない。ちょっと。よし。待てよ。よし、終わりました。いや、終わってません。ちょっと。頑張れ。よし、今度こそ終わりました。ダメかも。間に合わなかった。やっぱりこれはひつい様の絵柄。なんでわかるの？どうでしょう。なんででしょう。3人しかいないから。そうね。難しいな。この微妙なバランス。江戸川さん、群馬なんてどう？そこまで寒くないし、都心に近いし、メキシコ出身者もメキシコ料理屋も多いし、物価も安い。だって。ちょっと、もう一回言ってくれる？ちょっとわからないところがありました。群馬がいいって。群馬？何それ？長野の隣。いや。いいですね。後で知られる。そんなに寒くないし。もしかして群馬ですか？群馬。群馬。そうですね。群馬知ってらっしゃる？
してるっていうか、なんていうか、なんか聞いたことがあるんだけれど、うまく覚えてない。あとは調べる。いいところですか？いいところみたい。おお、ならメモにしま不す。思議だよね。何？一つ違う県なのに気候が違うんだよね。おお、そうですか。まあだいたいそうかな。よし。メンシップ、そう、メンシップ。さきといさんが配ってくださいました。ありがとうございます。そしておめでとうございます。ご当選おめでとうございます。東北地方。東北地方は、鉛が。にゃ。よし。まだ時間あるな。ひつい様書いてるかな？大事なオブジェクトが。大事なオブジェクト。そうですよ。わかったそうですよ。ガッパだから、その大事なオブジェクトがわかるでしょ。ガッパだから。え、そうですよ。難しい。難しいよ。いや、簡単だよ。簡単だよ。ガッパだからそのオブジェクトが持ってないとダメでしょ。わかったわかったわかった。あれね。わかったわかった。そう。そうだよ。そうだよ。カッパだもんね。わかったわかった。そうですよ。危ない危ない。あれね。違うな。えーと。こうなると思うさ。こうなると思うさ。こうなっちゃうんだよね。まあ、いいんだけど、どうしようかな。こんで、ちょっと待って。どうしようかな。どうしようかな。どうしようでしょ。どうしよう。どうしようね。にゃにゃにゃ。
先日でさ、うん。久しぶりに、話してない友達がうんうん。くれてました。で、いっぱいなことが会話してましたんだけれど、うんうん。きつい様うんひつい様のチャンネルが、してたんだ。で、えあいつは言ってた。おお、楽しそう。参加したいですね。ガルティックフォンうん。のこと。僕はその参加方が教えたところですけれど、あれはあいつはちょっと頭にはトロールですからね、怖かった。何も言ってないでした。どういうこと変な、いや、信用できない、あですから、あ、なるほどね。変なことを書いてしまったらどうするって思って、だから何も言ってない。一回あれだ。江戸川さんだけ、江戸川さんとその人で練習して大丈夫って分かったら参加するとかね。まあね。ちょっと待って、私これ間に合う間に合う。ちょっと。いや、間に合わないかもしれない。頑張れ、頑張れ、頑張れ、頑張れ。頑張れ、頑張れ、私の手頑張れ、頑張れ。ファイト、ファイト。あ、ダメ。にゃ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 。にゃ、にゃ。頑張れ、頑張れ、まだいける、まだいける。頑張れ、頑張れ、にゃ。にゃ、にゃ、にゃ、にゃ。ここ乗りたい。よー。よし、終わった。あーキザクラ丼ってキザクラ焼酎を応答焼酎にこんなカッパいたよね。そうなの？あ、そうなの？あ、キザクラ丼だ。メキシコはあったかい暑い今ですか？今、すごく寒いんだけど。あ、今寒いんだ。そうそう。そうだよ。カッパといえば、そう。カッパといえば、よし。私のカッパ、いやもう忠実にかけましたよ。うん。忠実にもう。おお、やっぱり可愛いですよ。そうなんだよ。メリークリスマス？いや、メリー X モム。何それ X メン。なぜ X メン？クリスマスにかけてる。あ、でもすごいいいこれ。すごいいいカッパだよ。ベリーナイスカッパ。カッパってなんて言うんだ？カッパがカッパでしょ。英語の言葉あるわけないじゃないでしょ。いや、いいね、このカッパいいね。ナイス、ベリーナイスだよ。クリスマスっぽさもあって。Thank you。すごくいいですよ、きつぎさんの絵。ありがとう。そうですよ。首から下もとてもいいよ。そう。完璧。完璧。もう保存したです。はい。じゃあ今度、江戸川さんのカッパ。なあ、そう。大丈夫。
大丈夫？数が難しい、やっぱり。分かってくれてましたね。ナイス。やっぱり、ひつえさん、いや、さすがです。言ってくれたから分かった。言ってくれたから追加できた。これは。嬉しい。うん、そう、キューカンバー。そう。ウインナーではございません。キューカンバーです。Yeah, you can. So I got a question. What, man? Say it. Are Kappa fond of pickles, or this just a character quirk? It's a mythological character, and they're like that thing. ちょっとプロナンシエーションがちょっと待って。They like it. ちょっと待って。Wait a minute. Wait a second. Ah. Según la tradición, a los Kappas les gustan los pepinos. で、英語にしたら、よし。これ。According to tradition, capes like cucumbers. Yes. Okay. That. Okay. It's a characteristic from his their mythological origin. Okay. I was Okay. just curious. Yes, no, it's fine, man. Knowing new things, it's nice. Nice. Nice drawing, by the way. うん。保存した。保存した。海外の方にキュウリ。ズッキーニはまた別の野菜だから多分違うと思う。うん。よし、ラスト。カウスさん。カッパ。そう。おお、イエス。かわいいかわいい。ちゃんと水乗ってる。やっぱり、ポケボールだ。何を持ってるんですか、実演さん。キュウリ。おお、ポケボールではないか、そりゃ。なぜポケボール？最初 This は Kappa is running over Mickey Mouse on a Totoro skateboard. Yes, that idea. ここに引かれてる。早尾先生じゃなかった。And Mickey Mouse probably had it coming. Yes. Probably. 私は最初モンスターボールを持たせてしまった。だが、日本語どんな言葉でしたっけ？キューカンバーの言葉。キュウリキュウリが後で書いたんですね。キュウポケボールリの後で。ここでそう江戸川さんに言われたんで、カッパといえばって言って。キュウリだね。よし。オッケー。ナイスドローイング。ナイスドラゴイング。ベリーナイス。カウスさん。よし。どうしよう。楽しい。うん。どうしよう。今日はこの辺りで終わりにしとこうかな。ひついさんがどうしたいですか？そうだな。久しぶりだったから、あんまり無理しないで、ちょっと終わりにしようかな。Oh, it's fine for me.
Yes、いいですよ、大丈夫です。ほんと？僕は OK ですよ。OK？そうです。カオスさんはいいかな？We think that it's time for end the night, Kausu-san. You are agree with that? Yeah, that's fine. うん。Oh, thank you. Thank you very much. あり Thank が you とう。ね、 everything. Kausu-san. うん。またやろうね。Yes. Let's do it again one day, sometime. じゃあ、よし。ディスコードから出て。うん。ますからね。こっち。まずは、ガルティから、またね、ひつえさん、気をつけてくださいね。はい、あり無がとう。理しないでねありがとうございます。またね。きれいよ。こっち。ふにゃっきーと、ふにゃにゃにゃ、にゃにゃにゃ。口に出したらいけない。声に出したらいけないものばかり。皆さんお疲れ様でした。パチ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 。ありがとうございます、皆さん。こんな感じでね、たまにガチクフンして、みんなで遊んでいきたいと思いますので、ぜひね、やってみたいよっていう方は、お声掛けください。いつでも大歓迎です。ただしちょっと参加条件だけありますのでね。そちらだけご注意くださいませ。よし。ということで、ちょっと待ってね。あれそっか、今日アンケートしてなかった。皆様、投票の方、1日1回の V タンプ様のイベントの無料の投票の方よろしくお願いいたします。またね、すごく楽しいでした。私も楽しかったよ。皆さんおつしぷめといさん、ギフトありがとうございます。よいしょ。ということで、Thank you for coming to this streaming and please come visit us again. See you next time. おつしぷおつしぷおつしぷめパドルパドルクリスマスクリスマスということで12月も12月に入っちゃった。違う、今年もだ。今年もあと1ヶ月ちょっと頑張って楽しんでいきましょう。それではまたね。バイバーイ。